今日はトリミング周期についてお話しするよ。石原では4週間に1回のペースでのトリミングをおすすめしているよ。ワンちゃんがサロンやスタッフ、トリミングになれるように。お風呂最高で眠たい。あとは周期が空いてしまうと毛玉やもつれができてワンちゃんの負担になってしまうからなんだ。シャンプーブローをしてもらってふわっふわでしょ。デンタルケアトリミングという考え方を大事にしているからワンちゃんに負担なくできることで全員が幸せだね。